日本北海道小樽市花園花園は北海道小樽市の地名。一丁目から五丁目まである。花園地区は古くから小樽市の中心として栄え、現在でも市役所や消防本部などの観光庁が多く、また観楽街としても機能している。国道5号が地区の中心を横断しており、主に山側が観光街、海側が観楽街となっている。隣接する。 稲穂地区等と共に、小樽市の中心部を形成している。稲穂地区が繁華街となっているのに対し、花園地区は、歓楽街としての色が濃い。小樽市中心部に位置する。地区西部の小樽公園から、海側の愛い町にある水天宮にかけての、丘陵地上にあり、地区内は、起伏がある。東は、山田町、愛い町、西は緑、南は入線、北は、稲穂。 富岡に接する。明治初期には、当地周辺は、串形山と呼ばれていた。明治3、4年頃に払い下げられるが開墾が進まず、1881年、小樽郡高島郡の公園用地として上地された。その後、それまで勝内川沿いにあった、市街地が北に広がり当地も、外区を成した。1884年、小樽郡花園町として、成立。 1899年小タルクの成立に伴い、編入された。1910年には、小樽公園が完成。1915年には、町名改正が行われ、小樽公園を町名として分離するが、1968年に、再度編入している。ありがとうございます。